今日は初回リハということで3時間なんですけど、まあ、顔合わせメインにして最後の少しの時間で新曲の振り入れをするのと、今回バックダンサーの子たちに1曲はまず踊ってもらうんですけど、もう1曲はその選抜メンバーとしてちょっと少人数の子たちと一緒に踊ろうと思うので、それの今日は選別をして、結構シビアにはなってしまうと思うんですけど、でもいいステージを作り上げるために自分も心を鬼にして頑張るので、今日も一日よろしくお願いします。おはようございます。リハーサル、そして顔合わせ初日ということで、みんなとね、今日は仲を深めたいなっていう思いがありまして、まずは自己紹介から簡単にしてもらって、意気込みとかなども教えてもらえたらすごい嬉しいなって思うんですけれども、アリサさんからお願いします。アリサと言います。YouTube では50音の子と紹介されていたものです。21歳で、まあ、大学生のお姉さんだと思って仲良く接してください。誰とでもなんかいろんな人と仲良くなりたいなと思ってます。お願いします。はるかです。高校1年生の16歳です。はるかちゃんと名前が同じなので、呼ぶときははーちゃんって呼んでくれると嬉しいです。よろしくお願いします。19歳の大学1年生です。ダンスがあまり経験ないんですけど、経験ないなりに楽しく頑張ります。年齢限らず教えてくれたら嬉しいです。お願いします。18歳大学1年生のタルラです。チェムのオーディションの動画見てくれたら分かるんですけど、あのサムネのめっちゃ泣いてるみんなの足を引っ張らないように頑張りますね。よろしくお願いします。ストレッチを真帆先生からお願いしてもらって、あとはダンスもね、初心者の方とかもいらっしゃると思うので、アイソレーションだったりっていうところを今日ちょっとやってみてもいいのかなっていうところ、あと体力作りっていうので私が筋トレ担当のものになっております。でラストは、はるかが新曲の、うん、1曲丸ごとみんなで踊るのと、もう1個が、タイトル決まってないんですけど、ダンスゴチゴチゴリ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 に踊る曲があって、それはちょっと少人数でやりたいので、今日その振りはめっちゃ簡単でタッチが見つけてて、それはすぐ終わると思うんですけども、その後にちょっとショットガンのサビの部分を踊ってもらって、自分たちで選抜して決めたいと思うので、そこまでできたらいいなって。次回のリハからは動画を見て覚えてきてもらって、当日振り合わせしてみたいな感じで、時間がないので、すごいみんなもその時間ないなりに多分この隙間時間を見て覚えてもらうってことが増えちゃったんですけども、今回の10分に向けて私たちめちゃくちゃかけてるので、ご協力いただけるとありがたいです。本日はよろしくお願いします。お願いします。とりあえずいっぱい飲みてください。もう結構体力が限界です。
ス動かしていきましょう。できてないんですよ。来週までに作るんですけど、全然イメージができてないので、ちょっと未知の世界ですね。でもみんな本当にフリーボールじゃなくて、ポテンシャル高くて。
本番楽しみだなって初回リハなんですけど思うぐらい、今回もすごいいい時間だったなって思います。みんなでいいものを作りましょう作りましょう